どうも、みこぽんです。今回はリクエストをいただいてた猫のスクイーズを作ってみたので紹介していきます。こちらは作り方の動画を撮っていたんですけど、間違えて消してしまったので、口頭だけの説明になります。申し訳ないです。こちらはスポンジを切ってジョイントコークとアクリル絵の具を混ぜたものを塗っただけです。今回はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンお願いします。